こんばんは。西武池袋線富士見台和紙ダイニング竹さんです。本日は焼酎のご紹介、当店取り扱いの焼酎の中から、宮崎県松露酒造の松露のご紹介です。画面向かって左の方、こちらから松露塩麹、そしてこちら松露黒麹となっています。松露塩麹の方は、焼酎作りで一番一般的に使われている黄金千貫という芋の皮が塩酔いも、こちらを使って仕込まれていて、右側黒麹の方は皮の赤い宮崎の紅芋を使って仕込まれています。昨今の映えるような、おしゃれ系ラベルとはまた一味違い、伝統的なザ・芋焼酎というような感じのラベルがとても素敵だなと思います。松露塩麹の方は黄金千貫を使用し、芋焼酎らしい風味や香味を感じることができます。松露黒麹、こちらはキレとコクがありながらも紅芋からくる柔らかな甘い風味があると思います。今回ご紹介の芋焼酎、宮崎県松露酒造の松露、こちら2種類以外にも季節のお品なども入ってきます。現在ですと、絞りたての刺繍、こんなものがなかなか香りが強くて美味しいものです。ぜひお試しいただきたいと思います。それでは皆様、ルイバーシャクタイムを。